ライオン株式会社は9月1日より放映していた新 CM、システマハグキプラスプレミアム、忘れてない編について、CM 冒頭の効果音が緊急時の警告音に似ているとの指摘を受け、放映を中止することを3日に発表した。放映開始後、ネット上では、ハグキプラス CM の効果音が J アラートに似ていて不安になる。ハグキプラスの CM 冒頭の音が J アラートに聞こえて怖い。マヤミキの風船が膨らむ音が J アラートに似ているのは私だけ。という意見が上がっていた。これを受けて、ライオンの公式サイトでは、システマハグキプラスプレミアム、CM、忘れてない。編の放映中止を発表した。9月1日より放映している、システマハグキプラスプレミアムの CM、忘れてない。編において、CM 冒頭の効果音が、緊急時の警告音に似ていて不安になるというご指摘をいただきました。当社は、ご指摘を真摯に受け止め、当該 CM の放映を中止いたします。公式 YouTube チャンネル及びブランドサイトにおいても当該 CM を非公開といたします。また、担当者はエンカウントの取材に、CM はいくつかパターンがあるんですけども、ご指摘の CM に関しましては、CM 冒頭の効果音が、緊急時の警告音に似ていて不安になるという指摘もいただいておりますので、当社もこのご指摘を真摯に受け止めまして、当該 CM の放映は中止いたします。ご指摘いただいた CM については、速やかに中止の手配をしておりますので、実際の CM のオンエアが切り替わったりするのは、多少お時間がかかるのかもしれないのですが、私どもとしては手配をさせていただいておりますと回答した。